このように今水を入れています。満腹になるまで少々時間がかかるみたいです。膨らんできてます。ここちゃんと押さえてないとダメだよ。バーッと。あー、すごいでかくなってる。すごいすごい。でも入ってないところもあるみたいな。なんかちょっと取ってこれ。最後に。ぶちをと思え。プニプニしています。こんな感じです。水鉄砲たくさんできました。結構まだ残ってるところもあります。あ、でも結構膨らんできたという感じです。いいよ、いっぱい取って。リークこっちにやんなよ、お前。こっちはちょっとダメだよ。いいよいいよ、後で取るから俺が。
なやつおったけど。なんか最後壁に当ててわーってやったら思いっきり。あれなんだよそれ。